ラッキーダーツカップ最終1位、そしてダーツフュージョンのプロ、どうもにハイチャンネルのハイです。ということで今回なんですけども、フュージョンオーケストラをね使っていきたいと思います。まあこのデッキなんですけども、まあ、僕がやるしかないじゃないですか。このやっぱりラッキーダーツフュージョンで14連勝マスターした、この僕が使わないで誰が使うんですか、このオーケストラフュージョン。もうね、オーケストラの能力を見たときに、これはもうバイオリンスフュージョンを踏み倒すだけのただ簡単なお仕事だと思いましたんで、今回組んできましたと。最速の動きとしてはライフウルコス流星ホールオーケストラか、ミルアーマー流星ホールオーケストラ、そしてバイオリンスフュージョンとエタソを持ってくるっていうね、もうめちゃくちゃ楽しいデッキになってますんで、ぜひね皆さん使ってみてください。よろしければね、チャンネル登録、高評価も、年内チャンネル登録者1万5000人目指してますんで、ぜひねよろしくお願いします。そしてね、今週の日曜日ですね、12月4日の夜9時からですね、第1回ユハイの公認大会がね始まるということで、ぜひね概要欄とコメント欄からねエントリーの方よろしくお願いします。ということで早速ね試合の方に行きましょう。いくぞ。はい、ってことで対戦の方よろしくお願いしますと、さあオープニングハンドなんですけども、破壊流神、超絶究極神、焼きがうまいだけ、ミルアーマー、流星ホール、流星ホールでね、始まったオープニングハンド。相手ガガコロリンですね。クワトロファング。ジンデッキですかね。ジンデッキなのであれば、最速オーケストラからの、しかもゴッド全部、すんごいポーカーだね、随分ね、本当に。さあ、流星ホールがね、3枚来たんですけど、次一応、ライフとか欲しいかな。それか単色が、惜しいんですけども、もう逆にいいね、ウルコスは。ウルコス、流星ホールからの流星カイザー、最速オーケストラ。しかも撃滅まで落ちましたよと。完璧な分回りをね、見せていきたい。さあ、相手は5パス。トップが焼きがうまいだけ。これ、オーケストラで完璧じゃないですか。さあ、これはワンドローかな、さすがに。これワンドローで、オーケストラ持ってきたら、最速バイオレンスフュージョンがいけてしまいますよと、皆さん。しかもこれバイオレンスだけじゃないからね。エタソとかも持ってきたら完璧ですよ。さあ、相手はもう何もできない。そしてタッ、なんだもう何言ってかわかんない。さあ行きましょう。愛の無限、オーケストラ。ここに権限してください。さあ行きましょう。進化、超無限ギャラクティボルテックスですよ、これは。さあ、メテオバーン発動。バイオレンスフュージョンを引き当てることができたら、さあ、フュージョン、ウルコス、ミルアーマー、さあ、すべてが、バトルゾーンに出てしまう。これなんですよ、皆さん。破壊流神、超絶究極神、流極神、ウルコス、ミルアーマー。これ、返せますか？お相手し。多分これ、気流院でも、返せないんじゃなかろうかと。さあ、ウルコスでブーストして、さあ、3点パンチ。まあ、ここでトリガー踏んだとしても、まあ、DNA スパークとかだったら、あれなんですけれどもさ、ここは、流極神で、まあ、2枚ランデスして、破壊流神、まあ、DNA とかだったらあれなんですけども、さすがに勝ったでしょうということで、破壊流神でダイレクトアタック対戦、アドシュア。はい、ってことで対戦の方よろしくお願いしますと、さあ、オープニングハンドなんですけども、フェアリーライフ、ウルコス、破壊流神、ミルアーマー、バイオレンスフュージョンでね、始まったオープニングハンド。さあ、ハンドはめっちゃいいですけども、次トップ単色であればライフから入りたいんですけど、レインボーだったらミルアーマー置いてウルコスから入るしかなさそうですかね。一旦光マナを確保しなきゃいけないので、でまた次トップがレインボーであればライフウルコスからの流星ホールとかできたらめちゃくちゃ強いんですけど、お相手し2マナのフェアリーライフ、ライフで流星カイザーとは。さあ、次のトップめちゃくちゃ大事の焼きがうまいだけ、焼きがうまいだけも、ウルコス、で、破壊流神置き、焼きがうまいだけで、オーケストラさえ来てくれたら、だいぶ最強のムーブが見せられそうですが、さあ、相手、気流院、ジンですね。ジンめっちゃ多いんだよな、最近。あ、種をまいた結果、大きく育ったとは。さあ、あとはトップがオーケストラであることを祈る。いや、めっちゃ加速してくるな、さあ、流星カイザー。ジンに勝てるからね、このデッキは。でも全然、ああ流星ホール暇な一応確保できましたけれども、まあこれは破壊流神で確保して、ポップオーケストラで世界は変わります。ジンに勝っていこうか。
さあどうする？さあ7マナで、まあ、焼きがうまいだけ処理だけはやめてほしいんですけども、さあリーゼント頭のブロンズ、これであれば多分処理できないでしょう。シルバースコップとかだったら危なかったんですけども、トップオブザレッグ、愛の無限、オーケストラ、幼少進化、ギャラクティブ、ポルテクス、さあ神です。破壊粒子も教えます。あとはめくるだけ。さあ行きましょう。5枚めくれるからね。さあメテオ版発動で、さあ焼きがうまいだけ落として、さあ弱いっけ。めちゃくちゃ弱い。だがもう一陣いけるから、処理されなかったら弱いな。まあビビるほど弱かったけど大丈夫か。さあ行こうと。さあ流星ホール、さあ3点パンチ、ここで処理されなかったらまあ第1陣第2陣第2波オーケストラがいけるんで、そこでフュージョン引ければ全然いいかなと。1万5000なんでなかなか処理もねされづらいですし、まあ、7マナあるんでちょっとよくわかんないですけど、8マナで、さあカチュア見してあげるねと、まあ、見してくださいとカチュアさんの力を。これでさ急にスクランブルブーサーとか来たら大発狂するんですけども、さすがに来ないので、大きく育ってフェアリーライフとは。でまあ一応流星ホールもあるんで、流星ホールで一応ガイアールカイザーとかでカチュアは取れるので何ら問題はないし、メテオバーン残ってるし、流極神だしで、さあ完璧な、これでまあ引ければ完璧なんでね。まあこれガイアールでいいかな。3でもどうなんだろうね、結局破壊しちゃうとさ、リーゼント頭を破壊しちゃうと10マナになっちゃう。いやでもこのターンで決めきればいいか、別にこのターンで決めきりましょう。バイオレンスフュージョン引く準備はできてるんでね、フュージョンそんなに見えてないし、しかもミルはもうオッケーオッケーオッケー、これはフュージョンいけますよと。さあメテオバーン発動で、さあここでバイオレンスフュージョン引き合ってれば完璧な、見してください。はい、ってことで対戦の方よろしくお願いしますと。さあオープニングハンドなんですけども、バイオレンスフュージョン、流星ホール、オーケストラ、フェアリーライフ、ミルアーマーでね始まったオープニングハンド。さあこれはミルアーマーを3マナで出して流星ホールと行きたいところではありますけれども、皆さん自然マナは確保できたので、まあ単色焼きがうまいだけとかね、そこら辺をも、まあこのデッキの多色事故はしょうがないんですよね。オーケストラは構築の兼ね合いでレインボーがめちゃくちゃ来ちゃうので、なんですけどオーケストラはマナにおいても0マナなんで基本的に引きたくはないと。さあミルアーマーを置くしかないですね。で次トップウルコスにかけてだね。一応光マナと自然マナと単色は確保できてるので、トップウルコスでリバイブホール、闇のオーダーですかねこれは。じゃあ闇のオーダー、闇のオーダーが強すぎて、これマットロックチェスターですかね。闇のオーダーが天敵なんですよ。もういやーすごい、もうオーケストラ落としてくんないか。でトップがミルアーマー、ポーカーオンリーワン選手権グランプリ。さあ行きましょうミルアーマーで、次トップで単色を引きたい、できれば単色というかウルコスを引きたいですね。まあ、ウルコスさえ引ければまだ全然参ると。ミルアーマーなんでウルコスブーストからの流星ホールですね。さあ行きましょう。そっ、はい、ってことで対戦の方よろしくお願いしますと。さあオープニングハンドなんですけども、ミルアーマーオーケストラウルコス流星ホール若手キャロットでね始まったオープニングハンド。破壊流神を引いてきましたが、さあこれマナ置きめちゃくちゃ難しいな。一応焼きがうまいだけ引けてるので、焼きがうまいだけじゃねえわ、もうね全部ね焼きがうまいだけに見える病気になってきたんだよな。若手キャロット引けてるので、次、まあ、トップがレインボーなのであれば、めちゃくちゃなんかラグいけども、OK か？さあ、フェアリーライフ。んで、次に、さあ、超絶究極神。まあ、これ、破壊流神置いて、若手キャラットキャラット。若と、わー、すんごい神々だ。若手キャロット置き、ウルコスでいきましょうか。カラフルダンサー。カラフルダンスですか？なるほど。トップがバイオレンスフュージョンなん で、これで一応ウルコス流星ホールっていけたら綺麗にオーケストラとつながっていけるので、それを目指したいですね。さあ DNA、 さあ終了。さあ流星ホール、まあまあここで濁るのはしゃあないわな、まあ、このデッキはそういうデックなんで濁ってしまうのはまあそんなにダメージはないと。さあハピネスベルからのハピネスベル、相手も相当事故ってましたが、次のターンに実質3枚ドローなんで、あーこっちもすごいポーカーなんだから本当に。いやバイオレンスフュージョン使ってるとね
めっちゃポーカーになるんですよね。いやぜこれさ、本当にデュエプレってこれ本当にディスりとかじゃなくて割とガチめに同盟カード重なりすぎだと思うんだよね。どう思いますか皆さん。割とねこれはもう確率とかじゃない気がするね。もう仕組まれてる間違いなく。同盟カードマジでカードゲームとしては致命的なんですよね。これ同盟カード無限に重なってるっていう。ハッピーにほらね、相手もハピネスビルがもうハピネスじゃないもんね。ハッピーじゃないもん、もう全然。さあ行きましょう。愛の無限オーケストラ。だからこれでフュージョンが重なってる分には何ら問題ないんで、むしろね、フュージョン2発打ちたいぐらいのテンション感でやってくからね、もう。さあ行きましょう。愛の無限オーケストラ、メテオマン発動さ、バイオ編集1枚でもいいわ。スタッ